僕はこういう時お酒がないと喋れないので。メッセージ担当します、ケースでーす。お前らのさ、最初のメッセージ何送ってんの？はい、今から打ち来ない。エッチしたい。エッチしたい。いいっすか？僕から話したいことは今回2つです。メッセージって藤君が言ったように答えないんですよ。だから何をやらないかっていうのがメッセージ大事なんです。にぎにぎしない。あーこれ一番大事なんだ。にぎにぎって何？にぎにぎっていうのは、うん、女の子に下心を見せてしまうことです。その通り。だからダメなんですよこれ。あーにぎにぎするっていうのは本当ダメなんですよね。僕今回うちインスタでアンケート取りました。本当これ今から打ち込んで結構送ってるやついる。エッチしたいこれいるんよ。本当にこれがいるんよ。本当にいるの。女性ってですね、男よりもにぎにぎ感察知しやすい。かなり敏感なんです。あ、飲み行かないとか、最初にカラオケ行かないとか、ちょっと個室で、うん、はいはい、森山くんにぎにぎしたいっす。そうですね。なぜかというと、はい、手っ取り早いんですよね。なるほどなるほど。僕とかあのマッチ数も超いるんで、うん、今からうち来れる人しか探してないんですよ、はい、そもそも。なるほどですね。にぎにぎしないにも例外はあります。これ圧倒的イケメンキムタク、オア、森山。にぎにぎしないのはやっぱ大前提です。次、ユーモア。おー大事そう。これ、一応アンケートからも来てるんですけど、はじめましてとか、こんにちはとか、ありきたりなメッセージって正直つまんないんですよね。女の子って男よりもやっぱマッチしてて、いっぱいメッセージ来るわけですよ、毎日。うん、顔がこのラインだったらいいんですよ。うん、キムタク、森山がはじめましてって嬉しいじゃないですか。でも富士山に初めましてって言われても俺だってな昔はイケメンキャラだったんだぞ。でね、このユーモアっていうのがやっぱ難しいところ、うん、本当に答えないし、うん、こういうのがいいんじゃないって言っても正解はないわけです。だから参考にしてほしいのが、うん、エビスジャップの最初に何を送れば返事返ってくるなんとか動画があったじゃないですか。ファーストメッセージ、あれ見てください。ここ見てください。よく来るやつっていうのはダメですよね。よく来るやつダメですね。好意、うん、好意を全面的に出すっていうのは比較的女性に喜ばれるんじゃないかなと私は思ってます。横顔の写真とか出てくるんです。うん、そういうのに対して横顔から分かるタイプの顔みたいな、なんかそういうのを伝えれるとすごいと思います。なるほど。シンプルに嬉しい、向こうが喜ぶっていうのをイメージして文章作ってあげるといいんじゃないでしょうか。あ、そう、大事なの忘れてた。ユーモアは女性のプロフィールにヒントがあると思ってください。はあ、なるほど。写真と文章、そこに向けて何かメッセージをこう加えてあげるといいと思います。うんうんうん、絶対出さない、ここ最後まで。いやでも本当にそう、うん、女の子の Tinder とか見せてもらうことあるけど、うん、そうマジみんなにぎにぎしてる。あのね、あのマッチしたなって言ってこのスコに行けると思ってる男性が多分多い。そんなことないよ、うん、なんとなくいいな、ちょっと話したいなでやってくれてるんだから、これをやらないっていうことを徹して、なるほど、あ、このメッセージ刺さるなっていうのを自分でやっぱ見つけていくしかないですね。なるほど。ということで僕の授業は以上になります。ありがとうございました。ありがとうございました。